あなたは何気なく言ったことをすぐに後悔したことがありますか？今、レストランで働いていて、容談を言ったとします。でも、その容談で血さつけてしまった相手が、ただの客ではなく、ハリウッドの大スター、クリント・イーストウッドだったとしたら、そして最悪なことに、彼はあなたが働いているレストランのオーナーだったのです。ここは普通のレストランではありません。地元の人々や観光客が訪れる人気のスポットです。その中で、クリント・アイストウッドは、あまちなく常連客として溶け込んでいるように見えましたが、実はその点のオーナーだったのです。クリントは、ハリウッドの喧騒から逃れるためにカルメルを選びましたが、同時に地元のコミュニティの重要な存在となりました。彼がレストランにいるのは、単なる客としてではなく、すべてがうまくいくように守っているオーナーとしてだったのです。その日、ウェイトレスはクリントに出会うことになるとは全く知らずにシフトを始めていました。クリントは他の客のように静かに店に入り、スタッフと挨拶をなざわし、いつものお気に入りの席に作りました。しかし、ウェイトレスは彼が誰かを知らずに思わぬ一言を発してしまうことになります。彼女はクリントがいつも天にいることを少し冗談っぽく指摘し、少し掘りわさまいと感じている様子を述べました。それはただの冗談でしたが、致命的な一言でした。クリントはそのコメントを耳にしましたが、特に気に留める様子もなく、冷静に振る舞いました。彼は何が起こっているか理解していましたが、反応をずぐことはなく、むしろ冷静に深い目に行動しました。多くの人々はすぐに反応することを期待するでしょうが、クリントは経験と事業を持って、ただ仕事を続けることに決めました。その場わで搬入することで大きな問題になることを彼は知っていたのです。ウェイトレスはおそらく目の前の人物がただの客ではなく、全く違う人物だということに気づいていなかったのでしょう。クリントは信じられないほど冷静に全てを見守っていたのです。その後、しばらくの沈黙の後、クリントは軽く前かがみになり、もやかな憎ましいもまみを浮かべながらも言いました。実は私はこのレストランのオーナーなんだ。彼女はどう感じたんでしょうか。衝撃と恥ずかしさ。目の前にいるのはレストランのオーナーであり、その彼について冗談を言ってしまった自分をどうすればよいのか。彼女はきっと後ろに下がりたくなったはずです。しかし、クリントはその天性的な落ち着く気で彼女を安心させました。大丈夫だよ、と彼は言いました。誰にでもあることさ。ウェイトレスは当然ながら自分がとても悪いことを言ったと感じたでしょう。何度も言えろうとしましたが、クリントはただ見かんで理解を示しました。彼はその女の子が誰であるか、彼がモビであるかを知らなかったことを理解していました。そして彼女のコメントに悪意はなかったことも分かっていたのです。それは単なる誤解に過ぎなかったのです。彼女はクリントに支出代をおごることを申し出ましたが、クリントはそれを訂正に問われました。クリントは彼女がもっと不快に感じることを望んでいなかったのです。彼の冷静な反応は、彼女が何が起こったのかをしっかりと考えさせることになりました。ティコには誰でも思っても見ないコメントをしてしまうことがあります。しかし、重要なのは、そうした状況にどう反応するかです。クリント・イーストウッドは、その若いウェイトレスの歴史を、あるいは彼女のキャリアをタイムしにすることができました。しかし、彼は冷静で賢明な対応を選びました。この話は、私たち全員ゼチャーがミスを返すことがあることを領得てくれますが、どのように
それに対処するかが全てを決めるのです。そして、最も重要なのは、私たちがどれと関わっているのか、決してわからないということです。間違っているかもしれないと思うあやちょうが、実はあなたが一番避けるべき人物かもしれません。次回、似たような状況に遭遇したときは、簡単な一言が全てを変える可能性があることを忘れないでください。そして、誰も清唱をしないでください。だって、クリント・ビー・イーストウッドのような伝説的な人物があなたの隣に作っているかもしれないのですから。こんな経験をしたことがありますか？コメントで教えてください。